イメラジオ第6554回、今日は令和6年7月14日日曜日です。時刻は午前8時、横浜港区、曇りの日曜日となりました。遠くは全然見えないですね。梅雨は終わったんでしょうか、終わってないんでしょうか。いずれにせよちょっと雨が降ったりして涼しい毎日が続いていますね。さて、今回はミッドウェー海戦は空母6隻で戦うべきだった、こんなタイトルでお話ししましょう。ハワイ真珠湾攻撃は空母6隻で向かったわけです。赤城、加賀、これが第一航空戦隊、飛龍、蒼龍、これが代理航空戦隊、そして昇格、瑞鶴、これが第五航空戦隊で、昇格、瑞鶴は最新式の空母だったんですが、空母は最新式でも搭乗員の練度は劣るということで、ハワイ真珠湾攻撃は主に第1、第2の飛行機で行ったわけですね。ハワイは6隻で行ってるんですけど、第5航空戦隊、昇格、瑞鶴の飛行機は主に空母の護衛やってたわけですよ。つまりいつも日本空母の上には昇格、瑞鶴から飛び立ったその護衛の航空隊が哨戒やってたわけですね。そしてそれから半年ほど経ったミッドウェー海戦、ここでも6隻で行こうというお話だったんですよ。ところがそのミッドウェー海戦の1ヶ月前に珊瑚海海戦という戦いが珊瑚海であって、あのオーストラリアの上の方ですね、ここで日本の機動部隊はこの時昇格、瑞鶴だったんですよ。この日本の機動部隊はアメリカのレキシントン、これを沈めることには成功した。ただしこちらも小型空母の昇砲、これがやられたわけですね。で、ヨークタウン、アメリカの空母ヨークタウン、これにも大破。そして日本側はというと空母昇格、これに被弾して中破。ということは空母昇格は一旦修理のために内地に帰らなきゃいけなくなった。で、昇格と瑞鶴、これが姉妹艦だったんですけど、瑞鶴は無傷、瑞鶴は太平洋戦争を通してずっと一番最後までほとんど攻撃を受けなかった、まあ幸運な空母だったんですよ、瑞鶴は。そして日本の連合艦隊としては空母を初めて沈められた昇砲ですね、これで非常に衝撃を受け、そしてこの珊瑚海海戦っていうのはアメリカの機動部隊のレキシントンを沈没させ、ヨークタウンも大破、ヨークタウンはそう簡単に出てこれないだろう。ですから、まあ、日本の勝ちなんですよ、あえて言えば珊瑚海海戦って。ところがこの海戦で日本はその第5航空戦隊の熟練した搭乗員、第5にも熟練した人いましたから、それを多く失っていて、搭乗員が多く珊瑚海海戦で失われているんですよ。で、しかも昇格が中破、つまり昇格は出てこれないと。で、だったら瑞鶴だけでもミッドウェーに連れていけばいいのに行かなかったんですよね。
瑞鶴だけでも連れて行ってミッドウェーに、そしてずっと瑞鶴の飛行機は全て紹介にあたる、こういう運用をしておけば、たとえね日本の作戦通りまずミッドウェー島を攻撃する、それが暗号で読まれていた、ミッドウェー島に飛行機はいなかった、攻撃が不十分だと判断した、でその第一次攻撃隊を収容する、でその頃に敵機動部隊が見えた、アメリカの機動部隊が見えた、そして兵装転換やった、そしてその兵装転換がもう終わりかけの頃にアメリカのドントレスに上から急降下爆撃やられたというですね、同じことだったとしても空母が、日本の空母がね一隻紹介のためだけにあったら、瑞鶴として、本当は瑞鶴昇格としてあった方がいいんだけど、だからハワイの作戦は良かったんですよ。ちゃんと上空紹介っていうのを、上空での守りっていうのを専門にやってたからね。よく言われるのは、最初アメリカからの攻撃が、最初はミッドウェー島の飛行機、次にアメリカの機動部隊からの飛行機、この機動部隊アメリカのには、あの3号海でやられたはずのヨークタウンが突貫工事で出てきてるんですよ。この辺がだからダメージコントロールのうまさ、ダメージコントロールがすごいっていう、アメリカはね昇格も瑞鶴も出てきてないんですよ、日本側は。で最初はミッドウェー島からの飛行機、やがてホーネット、ヨークタウン、そしてエンタープライズからの飛行機が日本の機動部隊の上にやってくるようになった。でもちろん日本側からすると、今来ている飛行機が一体ミッドウェー島からの飛行機なのか、それとも機動部隊からの飛行機なのかわからない。ただし第一次攻撃隊が2時間ほど経って帰ってきますから、それを収容して兵装転換みたいなことをやってる時に敵機動部隊見るといたのかと、近くにいたのか、飛んできてる飛行機は機動部隊からかと、アメリカの空母からなんだなと。たとえそうでも空母1隻または空母2隻2隻で万全ですよね、常に上空哨戒に当たっていれば。最初は雷撃をされた、雷撃が主だったんですよ、アメリカの攻撃って、アメリカからの攻撃って。で雷撃機なんかゼロ戦が後ろに回ったらすぐ落とせるわけですね。でもちろん爆撃機も来ておりましたけど、その爆撃機も落としてた、あるいは爆撃機からの爆弾が降っては来たんだけど日本の空母に当たってない。だからこの辺はね、日本の空母の操艦、つまり艦を操るっていう操艦技術も卓越していたんですよ。やはりあれだけの猛訓練、帝国海軍をやってたわけだから。そして最後にガラ空きになった上からドントレスによって仕留められた空母3隻がとはいうものの、空母1隻分の飛行機がもうゼロ戦しか積んでないわけだね。ゼロ戦しか積まないんですよ。そしてそれに30機40機のゼロ戦を積んで、上と下といつも見張るようにしておけば、これで完璧だったんですよ。ところがですね、空母4隻運用 でつまり赤城、加賀、飛龍、蒼龍、昇格、瑞鶴いないんですよ。でこの空母4隻でミッドウェー島の攻撃、そして2時間か2時間半経ってからの収容、
そして上空哨戒、そして兵装転換という、これをやってるわけですよね。だからもう大慌てなんですよ。もし上空哨戒だけを担当する空母があって、でそれに上空哨戒を任せていたら、ミッドウェー島からの攻撃隊を収容することはもっと早くできたはずなんですよ。もっと早く。当時の日本の搭乗員の技量っていうのは世界一だったので、空母への着艦って難しいはずなんだけど空母への着艦って難しいはずなんだけど、第一次攻撃隊ですね、120機か130機あったと思いますが、45分ぐらいでさっと終えてるんですよ。見事なんですよ。空母4隻に120機の飛行機が、それは艦爆、艦攻、あとゼロ戦ですよね。45分でさっと降りてるっていう、もうすごい技量なんですよ。で、その艦もやられてるわけ、アメリカの飛行機に対して。アメリカの飛行機からずっと日本は攻撃受けてるんですよ。だからアメリカの、艦攻来ました、艦爆来ました、つまり雷撃機が来ました、爆撃機が来ましたっていう、それを避けながら第一次攻撃隊を収容し、で兵装転換までやってるっていう、この辺がひどいわけですよね。ただし何度も言いますが、上空の直撃だけをね、上空の直撃だけを運用する空母が一隻でもあれば、もっと早く型がついたんですよ。でもっと早く敵機動部隊に対して飛び立つことができていたんですよ。ここでなんで直撃を任務とするそういう空母を置かなかったのか。随格は置けたんですよ。昇格は攻撃されて出れなかったとしても、あとまたダッチハーバー攻撃って言って、アリューシャン列島の方に空母回してるんですね。これもバカな運用やってるわけですよ。陽動作戦とか黒島亀とか自慢げに言ってましたけど、あんな無意味なことせずに、その空母を直撃用として同伴させてればよかった。だから空母6隻、空母7隻ぐらいで行ってもよかったんですよ、ミッドウェーは。そうするとですね、たとえ我が方の空母が1隻2隻潰しても、ある時反撃でホーネット、ヨークタウン、エンタープライズ3つ潰せたんですよ、あの時点ですでに。そうすると後のソロモン海海戦なんかなかったわけですよ。ミッドウェー海戦は空母6隻で戦うべきだった。十分可能ですよ。場合によっては7隻ぐらいでやることもできたと思う。ダッチハーバーの攻撃やらなかったので、あっちにも空母2隻ぐらい小型のものを連れてってるわけですよ。で直撃西洋の空母だったら小型でいいじゃないですか。全然そこにゼロ戦隊40機か50機を積んどけば、もうそれで直営完璧ですよ。上と下にそれぞれ張り付いておけば。アメリカの搭乗員も後に語ってたけど、もしゼロの姿がね、視界にあったら、あれほど落ち着いて空母に急降下できなかったって証言してるんですよ。ミッドウェー海戦の時、日本の空母に爆弾当てた搭乗員がね、ゼロの姿が少しでもあったら、もう日の丸をね、赤く塗ってましたから、当時の日本の空母は。そこを照準合わせて爆弾落としたんですよ。あれができなかったと。まさにガラ空きだったわけです。イベラジオ、今回はミッドウェー海戦でした。